トランプ大統領は15日、自身の SNS にアメリカ軍による攻撃の映像を公開した上で、アメリカに麻薬の密輸を図っていたベネズエラの犯罪組織の船に対し、2回目の攻撃を行ったと明らかにしました。犯罪組織のメンバー3人が死亡し、アメリカ軍の被害はなかったということです。トランプ大統領は、犯罪組織がベネズエラのマドゥロ政権の支配下にあるとして、今月2日に1回目の攻撃を実施。アメリカ人の命を奪う麻薬を運んでいるならば、我々はお前たちを追い詰めると主張しています。